ビッグホーン川流域ビッグホーン川は、アメリカ合衆国ワイオミング州とモンタナ州を流れる川。イエローストーン川の支流で、長さ約 742km、流域面積59,272平方キロメートル。川の名前は1805年に毛川公駅舎、フランソワラーをに寄り付けられており、彼が川岸で見たビッグホーンに由来する。 ビッグホーン川の上流部は、ウィンド川と呼ばれる。ウィンドリバーキャニオン北側、サーモポリスの町付近のウェディング・オブ・ザ・ウォーターズと呼ばれる場所から、ビッグホーン川となる。そこから、川は、ビッグホーン盆地を北へ流れ、サーモポリス、ワーランドやホットスプリングス州立公園を通る。クレーブルで、クレーブル川が合流、そこからおよそ 48km 北で、 ビッグホーン湖に入り、そこでは、ショショニ川が合流する。ショショニ川との合流地点により、北はビッグホーンキャニオンとなり、そこでモンタナ州へと入る。ビッグホーンキャニオンの終わりには、イエローテールダムとアフターベイダムがある。北東へと流れを変える川は、グレートプレーンズにイリハーディンで、 リトルビッグホーン側が合流。そこから約80キロメートル下流、ビッグホーン群内でイエローストーン側に合流している。ありがとうございます。